2016年4月14日21時26分、熊本は震度7の巨大地震に見舞われました。28時間後、再び同じ規模の巨大地震が発生。熊本は甚大な被害を受けました。日本全国、そして世界中の人たちからのたくさんの励ましやメッセージが、今の僕たちを動かす大きな力になりました。前に進む強い勇気をいただき、本当にありがとうございます。人と人が出会い、つながり、熱い思いを共有できる。それはスポーツが教えてくれた喜びです。明日への夢や希望が私たちを強く結びつけてくれました。熊本から日本中へ、日本中から世界中へ、私たちの思いと絆がさらに広がることを願って、2020年、東京と熊本で会いましょう。